ら辺のロケーション全部ハテナ。ああ、なんか、敵いそうですな。というか、すごい豪華な、いるだろうね。豪華な地帯に見える。ちょっとこの煙？煙？気になるから、立ち寄ってみるか。もしかしたらキャンプ、キャンプだね。キャンプだね。まだ武器のクラフトとかしたことないからしてみたい感そう、はあるけど。チェックしてみようか。この辺から採取とかできるんだっけ、確か。確かね。スタミナ切れが早いから、スタミナ系パーク欲しいな。疲れ知らずね。あ、そうだった。社畜パーク取ってみ ここをキャンプ地とする。これスキップでき、あ、できるんだこれ。レーション。まあ、クラフスタト？ミナ消費減少ね。ここをキャンプ地とする。イエス。C4 爆薬だって。C4 やん。範囲10。わかんねえな。まあ、C4 とグレネードがあれば、とりあえず安心できそう。グレネード俺、びっくりマークついてるから多分作れねえのかな。あ、最大ってことか。なんだよ。爆薬素材持ってるから、作れない。ガレージ？へえ。チームで乗り物1台要請できるって。マイコレクション、ヘリコプター？ヘリコプター、ヘリコプターしかねえや、まず。で、戦術？マリアのみ、マリアって、マリアの店一式買えるね。武器も、ギアも、武器の注文も、乗り物も、消費アイテムも、アタッチメントも、いや、なんで何もで買も。え、なんでも売ってる。ナイフ持ってる。お金もいっぱいあるから、なんか買っちゃおうかなんか適当に買って、エモートも買える。な。おお、エモート。ほんほん。へえ、何これ？かっこいいセダンも買えるじゃん。かっこいいセダン。どうせ壊れるから。戦闘向きではないけどね。スポーツカー買おう。スポーツカー買おう。戦闘に全く関係ねえもん買っていくぞ。これ買ったやつってインベントリに入ってる感じのやつ。おそらくは。なんか目の前にボーンとか押してきたりしたいいやいやいや。4次元ポケットかな。よし、ゲーム。何これ。ビバークで戦闘準備を行うと一時的にバフを獲得できる。へえ。なんか食べ始めたんだけど。俺水飲んだわ。60分。負傷態勢 60分。これだけで？バフかけるのにいちいちこう アニメーション入る。へえ、武器の整備ってのもある。これだけでそんな、マジで？それだけで精度わかる。俺もう経験値増加ってやつ取ってるから、それでいいや。バフは複数取得できないんだ。でも1個しか取れない。じゃあ、で、待って、戦術セットできてんのかな、これ。複数の戦術をセットできるのか。じゃあどうしようかな、俺バフ。負傷耐性にしとこう。もう一回食事。このまずそうな軍用レーションよ。でもお前それ、他のとこ黒ずんでて漏らしたみたいになってきてる。
本当だ、なんか黒ずんでんだけど。漏らすね、お前。漏らしてない。漏らしてない。はい、行くぞ。ダメだ、お前。黒ずむ場所が悪いわ。あ、これ夜にしてから出発できるんだ。あ、な、そういうのあるよね。夜にしたの？しちゃった。俺、サーマルビジョンしかないけど。ナイトビジョンは？ないよ。なんで？あ、目の前見て、目の前。これ、今用意したスポーツカー。インベントリーに入るわけじゃないやんけ。おかしいな、俺、赤でオーダーしたんだけど。そこまでは注文に応えれない。なるほどね。いや、色って割と重要だと思うんだけどな。まあ、俺、スポーツカーとかでなんか変な色着たら泣いちゃう。よいしょ。ああ、ああ。頼む場所が悪いだろ、どうか。いやー、やばい。ああ、事故だよ。あ、ストップ。できる。これタイヤついてたら何でもよかったやつ。うん、そうだわ。できる？できる。ああ、ちょっとここ。これ滑り落ちる。え、そうっす。ノマドさ、すってんころりんしやすくなってんだよ、危ない。な、ワイルドランズの時もっと強かったろ。ね、ちょ、滑る滑る。なんかまあ経験値ボーナス1時間しかないかも。しょっぱいな。あ、民間人？インフォメーションマークもあったり。待って、ドローン飛んでる、気をつけて。お家の中はめんどくさいな。チェックつけるね。ああ、民間人から情報が得られると。この赤いモヤを発見したい。どこにいる？あれか。うん、おお、車両だ。うん、極力道路には近づかないようにね。あ、まあ、走ってくるもんな、ちょいちょい。うん、今のところ走ってくる車両、みんな野蛮人だと思う。野蛮人。あ、一般人走ってこないのかな、この道路。あれ、これ自動、タレットみたいなやつもあるの。あるね。あ、ヘリがある。よいしょ。あ、ヘリポート厳重だね。ヘリポートの方から下っていこうか。あそこにいる3人だ。あれにお話を。2人インフォメーションか。じゃあさ、ちょっと俺が近づくからさ、あの、情報持ってるやつは、まあ、1人ぐらい始末してもいいや。2人で2人を同時に撃って、一人は CQC で確保したい。うん、なんかもうちょうどいい感じに離れてるし。うん、ちょっと待ってね、今近づくわ。あ、こっちの階段か。やっぱりいつでも撃てるよ。OK、そこで待機して。明るいな、ここ。あったー。だだだっ。あぶね。あぶね。待って、明るいせいでここから近づけないな。いや、危険を冒してまでね、情報を別にこの人らから取る必要もないわけだから、やっちゃうか。ちょっと待って、立ち止まってくんないかな。俺はこいつをやる。はい、立ち止まって。 OK、 スリーツーワン。はいはい。最初からこうしちゃえばよかった。いや、情報は情報は欲しいんだよ。でもまあ、インフォメーション2つあるから大丈夫。
で遺品は回収させてもらおう。こっちに武器ある。ほんとだ。なんだこれ。武器だ。L89 だっけ。感じね。T95。ほとんど民間人。民間人だったら別に。ただね、ドローンが飛んでるから。これは、これは撃って破壊できるのかな。それが分かんない。ドローンは壊せると思うんだよ。たださ、ウルフさんたちのドローンって結構硬かったんだよね。おお。お。あ、はい、近づきません。近づきません。調査するにもね、電源装置ないかな、どっかに。ああ、手伝いないけど。こんなとこに電源装置あるんかな。なさそう。もろちゅう、なんか、感じ。これらの居住区を電源装置で管理はしてなさそう。ちょうどいいインフォメーションの人いる。マジで？マジで。待て待て待て、ドローンが結構近くに来てた。話しちゃって OK？ OK。はい。ああ、またここだけキーボードで操作が。待って、JS スキルはどこにいるか分かるかっつったら、あとは分からない。日本語通じゃあ、待って。いや、そして怯えてるが。なぞいな。俺、人の場所聞いただけなんだよな。なんかあそこに敵がいるっぽいんだけど、ちょっとよく見えないや。建物の上から近づこうかな。普通の道歩いたら明るくて明るくて見つかっちゃうわ。それはある。この上にケースがある。家政婦、家政婦、家政婦場所知ってるみたいだよ。あのスナイパーやって大丈夫かな。で、あのドローン、誰も見てないでしょ。あのドローンは飾り？どのドローン？敵さんの。あ、14分レベル。まさかな。あ、待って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 、あれ敵さんだよ、あれ、あれ敵さんだよ。おい、おい、おい、おい。バレてないの？マジかよ。あいつやっちゃおうかな。見にくいな。ちょっと待ってね。これこれ、サプレッサーついて。あ、ついてる。ちょっとあいつやっちゃおうか。あ、遠いね。うわ、見えない。これ頭？オッケー。お、一般人怖えよ。こいつもやっちゃうわ。オッケー。じゃあ、あのマークを。おや？やべ。おや？おや？セーフセーフセーフ。はいはいはい。めっちゃ銃声聞こえてるけどね。プレッサーついてる。あれ？このドローンで。やっぱ大事。なんでもないのか？おお！壊れ、ドローンが壊れた。敵の。あ、なんだこれ。なんでドローン壊したら新しい帽子が手に入るんだ。謎すぎる。ちょっとこの中心敵たくさんいるから迂回するよ。ちょっと天気悪くなってくれたから移動しやすいよ。よいしょっと。ああ、もうミッションの人今行く。あれ、
の乗り越えれない、こっちが。待って、ちゃんと立ち止まんないと。あ、死体発見された。いや、まあいいや、こいつとお話できればいいから。あれ、あなたは。よう。何？フォックスに頼まれてジェイス・スケルを探してる。さあ、よく地下のオフィスにいましたよ。入り口はトンネルの近くです。フォックス先生たちは？ああ、無事だ。ありがとう。知ってることはそれだけね。ありがとう。ほうほうほう。気をつけろよ。いや、今の会話は普通だったよ。いや。え？なんだっけ。待って、今の4がね、ちょっと印象的すぎて会話の内容吹っ飛んだよ。いきなりポートが言い始めたから。で、多分敵に死体を気づかれたっぽいから、もうここをおさらばして。なんか警戒されてる。うん。地下のオフィスとやらに。あ、このさらに上だ。あ、ここにまたインフォメーション。あらゆるところにインフォメーション。え、スマートフォンや。スマートフォンになったの？映ってなかった俺。あ、新しいファストトラベル地点とやらだわ。あー、なるほど。あ、この先にも敵がいるかもだ。いるね、モヤモヤしてる。チェックしよう。よいしょ。失敗るな。豪華な。ここはたくさん敵がいそう。主に屋内、屋外にもいるわ。いるね。これバレたくねえな。なあ。バレたくないな。バレたくないな。あ、なんかいるもん。あ、死体を発見された？どこのだよ。あ、下のか。ちょっと上のやつとも警戒しちゃってるよ。え、待て待て待て、俺もこのまま上登っちゃう。上まで。あ、ね、正面突破するんですか。あの、こっち道なりに行けば高いところ取れるから。あ、これ脇道かも、同じじゃねえかも。あ、ドローンも飛んでるね。さっきドローン普通に撃ち落としてもバレんかったから大丈夫だと思うけどな。無能兵士すぎんか。そんなもんね。砂浜にヘリで着陸してバレなかったのもどうかしら。なかなかに。攻めにくい。っていうか、警戒といたし。なんかね、正面がこっちなんだよね。うん、そっちまで行くか。おお、なになになに。ドローン、ドローンだ。ドローン、ドローンがピコピコしてる。隠れて隠れて。あのドローン壊していいんじゃないの。壊せそうならね。はい。あ、え、おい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 。はいはい。バレた？え、バレてんのかな。ちょっと顔をなるべく出さないように。いや、そんなところで棒立ちしちゃダメ。バレてるね。いやー、早かったな。早かったな。あー、いるといる。これあ、間違った。投げるもの間違った。痛え。全然効かんなこの武器。サプレッサー取ろ。サプレッサー結構威力減衰でえぐいよ。M4A1 が強くね。強くに。こっち。そもそも使おう。あ、こっちの方が強い。あ、待って、滑り落ちるのダメ。
はい、あと一人で目撃者は消える。ジェイス・スケル勝手に目標達成しちゃってんだけど、まだちゃんと見つけてないんだけども、倒してたらなんか達成しちゃった。いや、とりあえずこれ建物に体力とか、あ、これ割れないの、建物入った、はい、あれ近くにいるな、しゃべり声が近かったんだけど、あ、キピンついてるやついるわ、あー、いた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 、あと一人か、下だな、あれ、あー、手すり邪魔くせ、やれ、手すり、てかあいつ隠れてるぞ、よいしょ。どこ行った？あ、いた。ここでーす。はい、はい、ステルス。はい、ステルス。でだよ。情報をね。はい。今インフォメーション適当にピコピコしてるから。ここはもう死体の山だよ。新しい手がかり？ジェイス・スケルのデジタル日記の一部、彼の自宅にあるパソコン内で発見された。っていうか、この辺のさ、内容さ、ワイルドランズの時は全部本人の声で読み上げてたのに、何これ、全部日記で見させられんの？こういうの収録がめんどくさかったんだよ。今、ベータだから。はぁはぁはぁ。な、アウロアのドローンを制御できればこの島の支配者になれる、そんなこと書いてあるけど支配者、ね、こんばんは、悪いやつじゃん、悪いやつじゃん、悪いやつじゃん。オッケー、こっちのクエストに参加して、ん、ああ、来てたわ、あ、 SMG だ、 MPX だ、武器変えようかな、はい。で、SVD にして。あ、で、そうだ、ハンドウェア。ハンドウェアいいや。ちょっと帽子を、なんだこれ。ソ連軍の帽子みたいな。そんな、そこまでではないか。これ、屋上ってどっから行くの？よくわからんね。つうか、屋上じゃなくて脇だったよ。え、脇かい？脇ってか、この家の脇的なあれ、ああ、出口どこ、こっちか、出口だ、あ、これこっちかな、ああ出た出た、よしよしよし、出発、端っこの方でダイナミックエントリーと行こうか、中には侵入しないように、 OK、 ダイナミックエントリー、はい、よいしょ。これヘリが墜落したやつでバレるとか面白すぎる、あったら、いや、ヘリは違うところに飛んでった、これかほっ、おっと、ストップ、思ったより手前に敵の車両がある、ずいぶん遠いところにいるね、あ、そっちか、うん、こっちだよ、あれ？おかしいな、おい、待って、待って、野生生物、あ、野生生物、肉だっけ、なんか手に入るよ、倒したら、なんか夜だと狂犬とか出てきそうで怖いわ、狂犬バイオハザードかな、ああ、また車修理の一般人か、あれ。ああ、と思ったら兵士だけか。おや？あれは？なんか、
なんだあのヘリは。ああ、大丈夫大丈夫、伏せて伏せて伏せて。あと、あと なんか飛んでるな。なんだこれ、偵察ドローンだ。またかよ。まあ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 、あとこっちにも敵か。あの二人くらいはすぐやれるっしょ。てか、うん、なんかこれワイルドランズより敵のアイコンが分かりにくくなったな。そう、うん。銃声を聞かれた。俺撃ってないけど。サプレッサーついてる？うん。それサプレッサーついてる？すげえ音鳴ってるけど。ついてる。本当に？本当だよ。そっちもすごい音鳴ってるよ。オッケー。今度こそバレないように。いやいや。うん、バレないように。バレないように。まずはちゃんと偵察だ。